ストライクシャッター。こんにちは。X フラッグの中のストラパッチョ。トッパナイです。さあ本日はじゃん。X フラッグパーク情報まとめ。はい、モンストニュースでねちょこちょこ紹介してたんですけども、この動画でまとめてご紹介しようと思います。そうですね。一体何が起きるのかということですね。はい。じゃあ行きましょう。こちらダン。X フラッグパーク2016、9月25日曜日、ペタフジルの幕が上がる。はい。ということで、こちらですね。幕張メッセの国際展示場ホール1から5にて行います。9月25日ですね。ですね。入場無料。はい。完全事前応募制。そこですよ。間違えちゃいけないです。ですね。無料なんですけど、事前に応募いただかないと当日は入れないようになっているので、行きたい方は今すぐ応募してください。はい。詳しい応募方法はこの動画の最後にご紹介します。はい。応募締め切り9月2日でございます。じゃあ何を行きましょう。お願いします。まずはイメージ困難。エキセントリックじゃないかすごいだろですね。そして全体図はこんな感じですね。ああ、広いですからね。バトルアリーナとか、ステージもいくつかありますし、はいはい。ちょっとフードのね、エクストラキッチンとか、などなどなどがあります。はいはい。それぞれの支部いろんなことが行われるということで、内容を見ていきましょう。はい。ダン。こちら。まずは大きく分けて、エクストリームゲームショー。こちらは、アドレナリン全開のゲームバトルが楽しめるステージ。はい。ね、いろんなゲーム実況をやっていきます。はい。さらに、エクストリームストライカーズショー。こちらはね、妄想の世界観をステージに昇華したライブパフォーマンス。はい。いろんなね、アクションとかね、バトル、エンターテインメントとかね。ですね。あるので、はい。それもご紹介していきます。まずは、こちらエクストリームゲームショー。はい。というわけで、じゃーん。じゃーん。まあね、マックス村井さんとか、あと私たちによるアドレナリン全開のゲームバトルっていうことで、モンストスペシャルステージ、そしてマベツムもスペシャルステージがあります。おいやー、どうなることやら。そしてじゃーん。じゃーん。こんな感じで、はい、それぞれのね、アップバンク、破滅アップ勢も、何か降臨と戦うことになるのかですね。それぞれいろんなステージでいろんな降臨に挑むということでございます。などなんでしょうね。はい。そして無法はまた新爆絶へ来ますね。9月25日に来るということで初降臨に挑むということでございます。はい。そしてさらにモンストニュースもあります。さあこちらね、午前と午後でね、2回あります。はい。お昼と夜かな。ありますので、こちらお見逃しなく。両方大事ですよ。盛りだくさんな情報がもりもりと。ここでご紹介されると思うので、ぜひ駆けつけてください。はい。そして続きまして、エクストリームストライカーズショーの方ですね。こちら本当もうよくわかんないですよね。これはね、今回初めての取り組みですよね。これまでもなかったような世界観を表現したショーになっております。まず早速見ていきましょう。こちら。アクション。アクション。エピソードオブテキーラですね。世界最高峰のパフォーマーによる大興奮のアクロバットショー。何が起きんの？これね、私もわかんないんですけども、アクロバットなんで結構その、すごい体をしている人たちがすごいパフォーマンスをしてくれるんじゃないかと。最高のパフォーマーが来るらしいですからね。ですね。なんでテキーラのショーですかね。テキーラさんがいるんじゃないですか。楽しみ。楽しみ。そしてリバースライブ in マカリー。これね、我々も踊りましたが、アニメモンスターストライクの方でね。出てきたリボンちゃん、曲がありましたね。初回は君のメモリーですね。それが実際生ライブで聴けますよーということで、こちら実施します。さらにホワイトアッシュスペシャルライブですね。アニメとかモンストのグランプリの方のね主題歌とかね歌ってくれているホワイトアッシュさん、CD も発売されておりますが、はい、そちらのホワイトアッシュさんによる生ライブもございます。興奮してと思いますよ。いや、これ本当にニコ生でも聞いたんですけど、めっちゃかっこいいし、みんな鳥肌立つと思うんで、ぜひね聞きに来てほしいなと、生で見てほしいなと思います。続きましてこちら、モンスターストライクシンフォニー。もうそのテーマ曲、超絶クエストとか爆絶クエスト、おなじみの曲を元に編曲したモンスターストライクの交響曲を総勢100名近いフルオーケストラで演奏します。楽しみ。別とかやばそうですね。ですね。そう、こんな感じになるんじゃないですか。はい。そしてもうハーメルンズマジックシアターですね。モンストの人気キャラハーメルンによる妄想のギミックとかおなじみのアイテムなどになぞらえたイリュージョンを展開いたします。マジックですね。
すげえな。ね、またタイムスケジュールとか発表されると思うのでね、はい、どういう風に回るかとかみんな決めてください。はい、そして、続いてがストライクタップショット。ということで、世界的タップダンサーのヒデボーさんがパークに登場して、モンストゲーム内の音楽とヒデボーの奏でるタップがコラボするということでね、タップとかあんま見る機会ないんでね、ぜひ皆さん見てみてほしいですね。ダンスもあるんですね。さらにもう一つ、はい、幕末バトルビート。いや、これめっちゃ気になるんですよね。どういうことと思ってね、生和太鼓を演奏すると。和太鼓、ダダダンですね。幕末のキャラ、龍馬とか龍馬とかわかんない。何が出てくるのか。西郷どんとか出てくるのかなというようなね、妄想を繰り広げながら、リアルバトルもあるということでございます。この他にもね、開国スクラッチ by DJ 万次郎ショートして、こちらもね、ぜひね、お楽しみにしてください。はい、続きまして、皆さん気になる来場特典ダーン、もうね、すべて発表されております。こちら、じゃーん、この5体ですね。そうですね、この5体が皆さんに来場特典として配られます。ぬらりひょん、ガーゴイル、天狗、滝合し姫、ゴーストでございますね。それぞれね、リードがいたりするのでね、ここでしかゲットできないので、ぜひお越しください。ということで、受け取り方法などはまた詳細ご覧ください。そして続いて、こちら、Xflagキッチン。いろんな食べ物あるよ。いろいろありますね。焼きそば、カツカレー、モモライオットン、特製バーガーなどね、ありますし、このドリンクね、それぞれね、タピオカドリンク、そしてオラゴンマン、これミアぎっしり詰まってます。めっちゃリアルなね、オラゴンがマンになっておりますよ。そして、オラゴンのキャメルミルクティーポップコーン、これまたありますね。人気商品。出てきた。そして、ガーバッチプロデューストインケバポー、めっちゃね、村井さんも絶賛してくれたので、ぜひね、食べてほしい。結構ね、辛口は辛いんで、苦手な方はね、中辛にした方がいいかなと思います。それから芋男子のコロッケとか、あとロック調レックね。これね、めっちゃね、ジューシーなんで、ボリューミーですよ。ボリューミーです。で、さらに唐揚げとか、あと朝の光はポテト、フランクフルト、ホットドッグ、たこ焼きなどなどもあります。そして、デザートもあります。デザートも。フリーズアイス、そしてクレープですね。あとはパイにソフトクリーム。美味しそうだな。食べたいね。などなどがあります。そして最後、X フラッグスター。グッズですね。グッズです。限定アイテム、今私も着ているこちら。X フラッグティーパーク限定のアイテムです、こちらは。ですね。可愛いですよね。ここにいっぱいその、いろんなね、オラゴンもいたり、占いもいるよね。占いのキャラもいたりとかする可愛らしいトロピカルな T シャツでございます。で、これ T シャツとか、あとクリアファイルとか、あとキーホルダー、ミニタオルなんかもあります。ね。そしてパンフレットはね、必見です。必見だね。これね。これね、買った人だけ、いろんなものが見えるのね。そうですね、もうね、かなり体張ってね、いろいろ出させてもらったんで、ぜひね、見てもらえればと思います。さらに、この後ろにある、ルシファーのメイクダイカットタオル。初めから触れられずにずっと佇んでたこのルシファーさんですけども。マジで大きい。めっちゃ大きいよ。ちょっと待ってみようかな、もう。この大きさだからね。これまっすぐ。多分、等身大よりも大きいよね。ものすごい。寝れます。3人ぐらい寝れます。ね。全然全身。入るような。そして、ストライクショット、セリフ、ラバーキーホルダー。そうですね、こちら。一応物もあります。こんな感じ。祝福のお知らせに参りましたに、ちょっと丸い。世界は真っ赤に染めてあげるね、みたいな、こんな感じになっております。これめっちゃ欲しいんだよね、かっこよくない？結構ね、いろんなキャラクターあるんでね、それぞれみんな買うのもありだと思いますね。先とかにつけるのにちょうどいいサイズですね。そしてこちら。ソックスですね。ソックス。アンクルソックス、クルソックス、コートソックス。これ使いやすくていいよね。アンクルソックスとかも。そしてクリアファイル。こんだけ種類あります、新しく。そう。全部新しいですからね。ノアちゃんとかね、前までいなかったけども。
出てきたり、超絶キャラのクリアファイルもね、刷新されております。はい。はい。そして、じゃん。トレーディング缶バッジボリューム2です。何が出るかわからない缶バッジ、新しいキャラたち。入っております。入っております。降臨キャラも入ってますからね。そうですね。続きましてこちら。お手紙メモ、そしてやること付箋、大カット iPhone ケース。こちらじゃーん。オラゴンの可愛らしい。可愛らしい。はい。そしてこちらベーションエイプさんとのね、コラボ T シャツですね、こちら。T シャツ以外にもいろんなグッズ、先行発売でXflagパークにて販売予定でございます。T シャツもね、このデザイン以外もあります。そうですね、そのデザインのやつと、じゃーん、かわいい。こんな感じです。モンストのデザインで、ここがね、エイプちゃんとコラボになっております。はい。盛りだくさんのXflagパーク。もうババッと紹介しましたね。そうですね。はい。もうその好きな人もよし、ブラナ好きな人もよし、アメツルの好きな人もよし、みんな来てくれ待ってるよ。はい。で、肝心の応募方法ご紹介しましょう。こちら2種類あるんですよね。はい。1個目がエクステ応募、そしてウェブ応募がありますと。はい。で、おすすめはエクステ応募となっております。はい。これ Xflag ステーションというアプリでですね、Xflag のタイトルの、モンストとかのスケジュール見れたりとか、連携したら友達のね、戦績とか共有できたりとかできたり、動画とかもね、集まって見れたりするようなアプリでございます。で、こちらを入れてもらって、ID 登録しておいてもらうと、応募できるということですね。で、同伴の方1名まで入れれるので、そこに入れてもらえれば友達と一緒に2人で来ることができますよと。友達の方は、応募別途していただかなくても大丈夫です。なのでね、これしておくと入場がスムーズ。あとさっき言った来場特典なんかも受け取りにすごく便利なので、これがあると確実にね、受け取れるので、こちらからね、ぜひ応募していただければと思います。ということで、このね、応募の詳細なんかね、はね、概要欄に入れているXflagのページとか、あと X テなんかでしっかりチェックして、応募いただければと思います。ということで、駆け足でご紹介しましたが、Xflagパークまとめでした。我々もね、楽しみにしているので、皆さんに会えるのを楽しみにしております。来てください。では、バイバイ。ご視聴ありがとうございます。まだモンスト公式チャンネルをご登録でない方はご登録をよろしくお願いします。スマートフォンからご覧の方はこの動画の下にあるチャンネル登録ボタンより登録お願いいたします。パソコンタブレットからご覧の方はこの画面内のこちらにあるボタンからご登録お願いします。 Xflag ではモンストアニメや他のチャンネルもあるのでチェックしてみてください。ではよろしくお願いします。見てほしいなと思います。続きまして、こちらモンスターストライクシンフォニー。モンストのテーマ曲、超絶クエストとか爆絶クエスト、おなじみの曲を元に編曲したモンスターストライクの交響曲を総勢100名近いフルオーケストラで演奏します。楽しみ。爆絶とかやばそうですね。ですね。そう、こんな感じになるじゃないですか。そしてもうハーメルンズマジックシアターですね。モンストの人気キャラハーメルによるモンストのギミックとかおなじみのアイテムなどになぞらえたイリュージョンを展開いたします。マジックですね。すげえな。またタイムスケジュールとか発表されると思うのでね、どういう風に回るかとかみんな決めてください。そして続いてがストライクタップショットということで、世界的タップダンサーのヒデボーさんがパークに登場して、モンストゲーム内の音楽とヒデボーの奏でるタップがコラボするということでね、タップとかあんま見る機会ないんでね、ぜひ皆さん見てみてほしいですね。ダンスもあるんですね。さらにもう一つ、幕末バトルビート。いや、これめっちゃ気になるんですよね。どういうことと思ってで、生和太鼓を演奏すると。和太鼓、ダダダンですね。幕末のキャラ、龍馬とかわかんない。何が出てくるのか。西郷どんとか出てくるのかなというようなね、妄想を繰り広げながら、リアルバトルもあるということでございます。この他にもね、開国スクラッチバイ DJ 万次郎紹介して、こちらもね、ぜひね、お楽しみにしてください。続きまして、皆さん気になる来場特典
ダーンもうね、すべて発表されております。こちらじゃーん、この5体ですね。そうですね、この5体が、はい。皆さんに来場特典として配られます。ぬらりひょん、ガーゴイル、天狗、滝合社姫、ゴーストでございますね。はい。それぞれね、リードがいたりするのでね、はい。ここでしかゲットできないので、うんうん。ぜひお越しください。はい。はい。はい。それぞれのね、うアップバンク、破滅アップ勢も、ん。うん。何か降臨と戦うことになるのか。ですね。うんそれぞれのステージでいろんな氷に挑むということでございます。などなんでしょうね。はい。そして無法はまた新爆絶へ。来ますね。来ます4月25日に来るということで、初氷に挑むとはい。いうことでございます。はい。そしてさらに、モンストニュースもあります。さあこちらね、うん午前と午後でね、はい。 2回、あります。はい、お昼と夜かな。ありますので、こちらお見逃しなく。両方大事ですよ。は盛りだくさんな情報が、もりもりと、こい。こでご紹介されると思うので、はいぜひ駆けつけてください。はい。そして、続きまして、エクストリームストライカーズショーの方ですね。こちら本当もうよくわかんないですよね。これはね、今回初めての取り組みですよね。これまでもなかったような世界観を表現したショーになっております。はいまず早速見ていきましょう。こちら、アクション。アクションエピソードオブテキーラですね。世界最高峰のパフォーマーによる大興奮のアクロバットショー。何が起きんの。そうこれね、私もわかんないんですけども、アクロバットなんで結構その、すごい体をしている人たちが、すごいパフォーマンスをしてくれるんじゃないかと。最高のパフォーマーが来るらしいですからね。ですね。なんでテキーラのショーですかね。テキーラさんがいるんじゃないですうわか。楽しみ。楽しみ。そして、そしてリバースライブインマカリこれね、我々も踊りましたが、アニメモンスターストライクの方でね、はい。出てきたリボンちゃん、はい。曲がありましたね。初回は君のメモリー。ですね。それが実際生ライブで聴けますよーということで、はい。こちら実施します。さらに、さらにホワイトアッシュスペシャルライですね、アニメとか、モンストのグランプリの方のね、主題歌とかね、モンスタ歌ってくーですねれている、ホワイトアッシュさん、はい CD も発売されておりますが、発売されておりますはい。こちらのホワイトアッシュさんによる生ライブもごこれはもうざいます。ブ。興奮してると思いますよ。いやこれ本当にニコ生でも聞いたんですけど、うんめっちゃかっこいいし、めっちゃいいみんな鳥肌立つと思うんで、ぜひね、聞きに来てほしいなと、生で。ストライクショットこんにちは、X フラッグの中のストラパッチョ。トップナイです。さあ、本日は、じゃん X ラックパーク情報まとめはい、モンストニュースでね、ちょこちょこ紹介してたんですけども、この動画でまとめてご紹介しようと思います。ね、一体何が起きるのかということですね。はい、じゃあ行きましょう。こちら、ダーン X ラックパーク2016、9月25、日曜日、ペタフズレの幕が上がるはい。ということで、こちらですね、幕張メッセの国際展示場ホール1から5にて行います。 9月25日ですね。ですね、入場無料、はい。完全事前応募制そこですよ。間違えちゃいけないです。ですね、無料なんですけど、事前に応募いただかないと当日は入れないようになっているので、行きたい方は今すぐ応募してください。はい。詳しい応募方法はこの動画の最後にご紹介します。はい。応募締め切り9月2日でございます。じゃあ何を行きましょう。お願いします。まずはイメージ困難。エキセントリックじゃないかすごいだろ。ですね。そしてそして全体図はこんな感じですね。ああ、広いですからね。バトルアリーナとか、うんステージもいくつかありますし、はいはい。ちょっとフードのね、エクストラムキッチンとか、うんなどなどなどがあります。はいはい。それぞれの地図いろんなことが行われるということで、はい内容を見ていきましょう。はい。ダンこちら。まずは大きく分けて、エクストリームゲームショー。こちらは、アドレナリン全開のゲームバトルが楽しめるステージ、はいね、いろんなゲーム実況をやっていきます、はいさらにエクストリームストライカーズショー、こちらはね、妄想の世界観をステージに昇華したライブパフォーマンス、はいいろんなね、アクションとかね、バトル、起きますねエンターテインメントとかねですね。あるので、はい。それもご紹介していきます。まずは、こちら、エクストリームゲームショー。はい、というわけで、じゃーん。じゃーん。まあね、マックスマイさんとか、あと私たちによるアドレナリン全開のゲームバトルってことで、モンストスペシャルステージ、そしてマベツムもスペシャルステージがあります。おいやー、どうなることやら。そしてそして、じゃーん。じゃあこんな感じで、はい。ということで、受け取り方法などはまた詳細ご覧ください。はい。はい。そして続いて、こちら、エクスフラッグキッチンいろんな食べ物あるよ。いろいろありますね。焼きそば、カツカレー、オムライオットン、
特製バーガーなどね、はい。ありますし、このドリンクね、それぞれね、タピオカドリンク。はい。そしてオラゴンマン。オラゴンマン。これみんなぎっしり詰まってます。そうですね、めっちゃリアルなね、オラゴンがマンになっておりますよ。はい。そして、オラゴンのキャメルミルクティーポップコーン。これまたありますね。人気商品。あ、出てきた。そして、カラパッチプロデュースクインケバポー。めっちゃね、村井さんも絶賛してくれたので、ぜひね、食べてほしい。結構ね、辛口は辛いんで、苦手な方はね、中辛にした方がいいかなと思います。はい。それから、芋男爵のコロッケとか、あとロックチョーネックね。これね、めっちゃね、ジューシーなんで。ボリューミーですよ。ボリューミーです。はい。で、さらに、唐揚げとか、あと朝の鶏はポテト、フランクフルト、ホットドッグ、たこ焼きなどなどもあります。そして、デザートもあります。デザートも。フリーズアイス、そしてクレープですね。あとはパイにソフトクリーム。楽しそうだな。食べたいね。などなどがあります。さあ、そして最後、X フラッグスター。グッズですね。グッズです。はい。限定アイテム、今私も着ているこちら。X フラッグティーパーク限定のアイテムです、こちらは。ですね。可愛いですよね。ここにいっぱいその、いろんなね、オラゴンもいたり、占いもいるよね。占いのキャラもいたりとかする可愛らしいトロピカルな T シャツでございます。で、これ T シャツとか、あとクリアファイルとか、あとキーホルダー、ミニタオルなんかもあります。なるほどね。そしてパンフレットはね、必見です。必見だね。これね。これ買った人だけ、いろんなものが見えるかもね。そうですね、もうね、かなり体張ってね、いろいろ出させてもらったんで、ぜひね、見てもらえればと思います。はい。さらに、この後ろにある、ルシファーのメイク大カットタオル。初めから触れられずにずっと佇んでたこのルシファーさんですけども。マジで大きい。めっちゃ大きいよ。ちょっと待ってみようかな、もう。この大きさだからね。これまっすぐ。多分、等身大よりも大きいよね。ものすごい。寝れます。3人ぐらい寝れます。ね。全然全身。はい。入るような。そして、ストライクショット、テイク、ラバーキーホルダー。そうですね、こちら。一応物もあります。こんな感じ。祝福のお知らせに参りましたにちょっと丸い。世界は真っ黒に染めてあげるねみたいな、こんな感じになっております。これめっちゃ欲しいんだよね、かっこよくない？結構ね、いろんなキャラクターあるんでね、それぞれみんな買うのもありだと思いますね。先とかにつけるのにちょうどいいサイズですね。はい。そしてこちら。ソックスですね。ソックス。アンクルソックス、クルソックス、コートソックス。これ使いやすくていいよね。アンクルソックスとかも。そしてクリアファイル。こんだけ種類あります、新しく。そう。全部新しいですからね。ノアちゃんとかね、前までいなかったけども。できたり、超絶キャラのクリアファイルもね、刷新されております。はい。はい。そして、じゃん。トレーディング缶バッジボリューム2です。何が出るかわからない缶バッジ、新しいキャラたち。入っております。入っております。降臨キャラも入ってますからね。そうですね。続きましてこちら。お手紙メモ、そしてやること付箋、大カット iPhone ケース。こちらじゃーん。オラゴンの可愛らしい。可愛らしい。はい。そして、こちら。ベーションエイプさんとのね、コラボ T シャツですね、こちら。T シャツ以外にもいろんなグッズ、先行発売でXflag Parkにて販売予定でございます。T シャツもね、このデザイン以外もあります。そうですね、そのデザインのやつと、じゃーん、かわいい。こんな感じで。モンストのデザインで、ここがね、エイプちゃんとコラボになっております。はい。盛りだくさんのXflag Park。もうババッと紹介しましたね。そうですね。はい。もう好きな人もよし、占い好きな人もよし、豆釣りの好きな人もよし、みんな来てくれ待ってるよ。はい。で、肝心な